おはようございます。おはようございます。今日は兵庫県上川町の辺妙の滝で氷瀑を見に行きたいと思います。初めて氷瀑を見るので楽しみです。雪がちょっと降ってるんですけど、余計氷瀑がよく見えるかなと思って楽しみです。それでは行ってきます。行ってきます。キャンプ場なんやね。うん。キャンプ場。なんかこれパシャパシャ言ってるけど、お前ここ出て凍ってへんけど、これ氷瀑ちゃんとあれかな、あんのかな。あれ全然凍って、水全然凍ってねえけどな。もしかしたら普通の滝が見れる。普通の滝は嫌だな。これが、あ、これが子育て館のかな。かな。でもちゃんと、なんか祭壇があるね。うん、ごめん、お賽銭忘れちゃったよ。小銭持ってない。うん。はい。よし。でもこっからまだあれだね。ほら。あ、子育て館のこの奥だ、ほら。奥にあるって書いてある。うん。あそこ登ってたらあるかも。うん。往年の滝もある。よし、行ってみましょうか。はい。はーい。すげえ雰囲気のある橋ある。おもろな。橋。かわいい橋だね。子育て観音あった。行ってみよう。うん、はーい。風かんの。すごい。ほんまだ。ほんまだね。はい。はい。子育て観音です。すごいね。うん、これでも、すごいな。この石、岩これ、これ、折ってきそうだな、これ。怖いね。これ、ちょっと怖いな。子育て観音からすぐに往年の滝があります。おお、行ってみよう行ってみよう。氷瀑じゃねえな。なんかほんまに凍ってんのかな。ちょっと不安でしかないんだけど、もう不安でしょうがない。危ない。あ、滝ってよりなんかあれだね、流れてる。でもでかいね、結構。
地面がだいぶ凍ってるんで、アイゼンをつけて登っていきたいと思います。はい、そしたからやったっけ、ね、あ上からやっぱりな、このアイゼンショット歩きにくいけど、まあ、滑るからね、しとかんと。よいしょと、よいしょ。おー、あー、ここから見えるかな。あー、凍ってますね。もうちょっと近くまで行ってみたいと思います。天明の滝到着しました。おお、凍ってるね。凍ってる、すげえな。凍るもんだね。滝って凍るもんだね。あー、すげえな。下の方がいっぱいスライドできてるわ。すげえ凍ってるで。気をつけてな、ゆっくりな。これ氷かな。え？これここ氷やで。凍ってるね。これ氷じゃない？うん、凍ってる。すげえ。うわー、迫力。おー、すごいな。うん、凍ってるね。今日は和菓子に合うコーヒーを飲みます。和菓子もあります。氷瀑の水でコーヒーを飲んでみたいと思います。氷瀑コーヒーでございます。どうした？あ、うまいっすなんて滝から汲んだ水だからね、うん、なんかワンコがなんか繋がれて飼い主さん待ってるみたいです。かわいいワンコ。うん、いい子。もうちょっと待ってな。今日は兵庫県上川町の辺明の滝に氷瀑を見に行ってきました。この時期ならではの結構珍しい景色なので、ぜひ行ってみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。チャンネル登録もよろしくお願いします。お願いします。今日のお昼は、このお蕎麦屋さんで蕎麦を食べたいと思います。ここはお蕎麦屋さんのサキというお店です。はい、行きましょうか。
と桃戸こだわりの手打ち十割そばでございます。1日限定20食でございます。行きましょう。入ろう。うん。あーすごい。おお。そば粉で作ったシフォンケーキみたいです。天ぷらうめえよね、うん、やっぱそばとったら天ぷらだよね。うん、うめえ、サクサク。帰る時には完売してました。ギリギリセーフです。まだ12時前なんだけど。すごいな。すごい。今回は変妙の滝とその後に行ったお蕎麦屋さんの動画でした。お蕎麦屋さんは兵庫県の上川町にあるので、ぜひ行ってみてください。それではご視聴ありがとうございました。